どうもピアキングです。今日はおとなしくこのコースやっていきます。ポルターガイストかっこトロール。ポルターガイストっていうのは心霊現象の一種ですね。で、説明文に前回よりだいぶ短めの騙しコースです、相変わらずバグだし使い方知らないって書いてるんですけど、前回がわからないもんな。初めてこの方のコースするから、このコースが面白かったらそのコースもやっていこうかな。で、バグなし市会長やトロール制作者のバグなしほど信じられないものってないよな。それじゃあやっていこうか。クリア率は 0.87%。 そういや最近サーティワンとマリオがコラボしてるスーパースターダブルグレープっていうアイス食べたんだけど、めちゃめちゃ美味しかったね。夏に食べても全然黒くなーにょするー。開幕バブルー、今日誕生日なんですよ。急になんだよって話だけど、ちょ待て待て待て。だから僕は誕生日にトロールコースをやっているわけですね。誕生日おめでトロールですよ。もうちょっとさ、素敵な祝い方をしてくれよ。ナイスサプライズ。そういやさ、以前コメントで僕が1の1っていう言い方が気持ち悪いっていうコメントがあったんだけど、いや言いたいことはわかるよ、1の1でしょ普通。でもね、僕が住んでる地域って何でも語尾が下がっちゃうんだよね。ベッサー。いやだからね、僕が住んでる地域はカレーのことはカレーってね下がるのよ。いやマジだからね。だから1の1も1の1っていう下がっちゃうように聞こえてしまうんだけど、まあそれも方言として取ってくれたら嬉しいな。でここはカエル取ったらダメなんだろ。ですよね。喋り方の語尾が下がると怒ってる風に聞こえちゃうんだよね。一番わかりやすいのは、普通だったらみんな今何してるって言うと思うんだけど、こっちだったらさ、今何しよん。マジで切れてる感じでしょ今何しよう。だよさ、何しようパサマ。方言っていうか地方によっての喋り方の癖っていうのはね、実況であまり出さないようにはしてるんですけど、やっぱ小さい頃からさ、そうやって生きてるからどうしてもね、不可抗力で出ちゃう時があるんですよ。お前は絶対故意的に出ちゃうやろ。いやこれ上に行ってさ、テレさん抜けれないから、これいけるんじゃない。ちょーん。いや僕なりによ、今日結構静かにやってるとは思うんですけどね。やめてください。正直言います、2秒以上沈黙が続いたら僕ドキドキします。やべ大丈夫みたいなさ。いや別に無言でもいいじゃん、見てる方ってさ。でももっと悲鳴を聞かせて。変態か俺は。やばい、みんないつものピオキングが出てきてる。多分あいつガムテープでもしとかないと絶対出てくるぜ。いつかこれはどこだ、ハテナでいいのか。はじゃー、絶対鉄球が出てくると思うんだよな。一番左だったら避けれないから右で合ってんじゃない。やばそうだな。左は何かいいか。じゃあどっか入っていきましょう。そろそろ中間ポイント合ってくると。やったさ。こんなに簡単に中間ポイント取らせてもらっていいですか。サンババスター。みんな見ててくれ、この2分の1絶対に当ててみせるぜ。右利きだから右だ。どかに入れませんね。誕生日ぐらいさ、2分の1会ってくれてもいいじゃんか。なんだお前、この方さ、このコース短い騙しコースですって説明文に書いてたじゃん。長いコースもやってみたいね、普通に面白いよ。クソが。ダメダメ、そんな口を悪くしちゃダメ。もうちょっとね、優しく行こうじゃないか。危ないで、わクッパを殺に扱うな。このコースだいぶせかしてくるね。ならクッパが来るより早く下に行けということですね。これで大丈夫だろう。なあクッパ。何やってんだよそんなところで。いやそれこそクッパを殺に扱うな。ドクロに乗る、そして左を進歩すれば問題ないのさ。危ない危ない、左に行きすぎるところだって。さあここでキラー。いや早っ。え、あの1体目のキラーめちゃめちゃ速くなかった。どうやって出してんだよ。2体目は2体目は遅いのね。じゃあ3体目も遅いでしょうきっと。このキラーに乗ってドアに入ります。どうやって作ってんだろうな、あれバチじゃないの。さあ葉っぱを取れてか。葉っぱ様。左の葉っぱはフェイクだ、右の葉っぱを取ろう。その後どうするかよ。左のハテナを叩いてみようか。バーボー、キノピオの鳴き声の化身バーボーだ。オンオフはオンオフをすることによってここが真っ赤に開ける。真っ赤ってなんだ、もう一回開ける。でここで飛んでいこうか。どこに飛んでんだよ、なんだここは。知り体験みたいな感じかな。あー分かった分かった、この風を左に持ってこいみたいな感じなんじゃない。いやこれむずくない。いや意外と簡単でもないわ。いやでもこれ楽しいね。ちょっとねジャンプするときにラグがあるから、ここでしてった方が簡単なんじゃない。はいはいはい、ガセー。
こういうさ、ミニゲームみたいな尻耐久めちゃめちゃ面白いよね。多分この風がブロックに当たるギリギリ、そこでしなくちゃ左に来ないみたいだ。よし、あと1個だぞ。やった、尻耐久ベンチを舐めるな。このレールめちゃめちゃ狭くない？一番左の方からなるべく少しでも食べてジャンプ。オッケーオッケー、これで大丈夫。そして右に行けばいい。行かせて。なになに、オンオフかけるに、それはわかるか。ここでオンオフを2回しなきゃいけないんだよな。これで1回目でしょ、で次で2回目。いやでもさっきこれでダメだったもんな。もう一回しといてみる。そうするとなんか今出てきた音聞こえたけど、上から行けた、そういうことですね。でこれで右のドアに入れるちゅうことなんじゃない。いやもう一回ドカンだけはダメだぞ。なかなかやるじゃねえか、急にレールの向きを変えてきやがったぜ。レールの向きが変わったっていうか、レールが止まってんのか。でもこの状態だったらやっぱり上に上がれないよな。だからレールが動き出すまで待ちます。でレールが動いたところをジャンプしていけばいいんだけど、ちょっと狭くない？これむずいんだけど。オッケーオッケー、さああのドアに助けてー。いた、助けるな。そのままやられてカット入れさせてくれよ。うん、 CP2 って書いてるけど鍵は持ってないって。じゃあ右のヒント。またヒントか。さっきオンオフかける2とかだったから、オンオフかける3とかそういうことはなさそうだ。うん、何このクッパ。あ、さっきのクッパを下から叩いて倒せっていうことなんかな。いや絶対そうだ。じゃあこっちは冗談じゃん。さっきの助けなくていいって言ったの冗談じゃん。こんなことして楽しいか。あ、やべえ、なんちゃんのせいめっちゃ出ちょ。あれ、こっち早くね。やりやがったな。いやね、うち猫飼ってるんだけど、自動で餌が出てくるやつついてんのよ。その餌がいつもよりめちゃめちゃ出ちょってさ、俺なんかおかしいなと思ってた矢先これですよ。でここ中間ポイント取ってたんだね。じゃあここ右に行けば大丈夫みたいな、こっちの土管は何なんだろうね。ちょっと気になる。ゴールしてみたい気持ちもあるけどな。いや入ってってみようか。入れんのかい。まあこれでゴールじゃしょ。いや今回ね、初めてする制作者さんのコースなんですけど、普通にめちゃめちゃ面白かったね。他のコースもいつかやっていきたいと思います。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースは一発マリオ。ハチが本気を出した。説明文に、今回は中級者向けです。タイムは皆さんなら全然余ると思うので気にしなくてもいいと思います。かっこ75歳はギリギリでした。ちょっと何言ってるかわかんないんですけど。制作者さんが74歳の女の子だから、いや74歳の女の子って言っていいのか、74歳のお姉さんじゃないのか。まあその制作者さんの名前と何がかけてるんでしょうきっと。でサムネを見る感じ、スタートは全部蜂に囲まれてて、その先にドッスンがいるんだよね。だからあの蜂を避けつつ、さらにドッスンも避けろっていうコースなんじゃないかな。いや何がどうなるコースなんだろうねこれ。それじゃあやっていこうか。クリア率は 1.19%。本当に74歳の方がマリオメーカーやってくれてたらめちゃめちゃ嬉しいな。で超うまいみたいな。さあ蜂を30体倒してからゴール。これどうすんの、お前帰ってやって帰る。てかさ、左から抜けれそうじゃなかった？ここ一マス空いちゃったような気するんだけど。あ、やっぱ抜けれるよね。でこの蜂たちを全部倒していけばいいと。なんだよダッサ、お前は左に来ないのか、ビビらせやがって。じゃああとは蜂を殲滅するだけ。今15体、これ足りるかな。蜂左行ってない？大丈夫？お前どこ行ってんだよ。全然足りませんよ。いや、いける、期待させんぞ。なら蜂が左に行かないようにするにはどうしたらいいか分かりません。蜂ってね、確か近くに行けばおびき寄せれるんだけど、うん、下が来るんかい。やべ、やっちまった。左の一マスから入るのは間違いないんだよな。一番左全員倒してみようか。左倒して、倒してヒップドロップして下の忍者で頼んだけど、ははははは、カットせ。今のを翻訳するとですね、ヒップドロップで左上の2体を倒す、さらに下の4体を倒して、こっからヒップギャー。諦めたぜ、別の方法やります。まず左上の2体を倒した後にすぐヒップドロップしてみようか。これでさ、左下今2体倒したけど、これで全員来る。あ、4体来てくれたね。じゃあこれはもう30体いるんじゃない。ちょっちょっ、やめろやめろ、ハチ公が。落ち着いていこう、そんなに急がなくてもきっとクリアできるさ。さあここでジャンプからのヒップドロップ C の左上の2体と右下の4体を倒した。これでさ、全員こっち来たんじゃない。いや、これ絶対もらったと思うんだよな。ちょ、いや、あ、秘密やるから許して。これさ、左で倒すのがなかなか難しいね。だからなるべく右にやりたいんだよな、この蜂たちを。で広い場所で倒すみたいな。でもね、そうしたら左に行っちゃうんだよな。いや、ここ開けたら、いや、
これはもう全然余裕だろ。お前こっちに来いって、こっちに来いって、早く。よーし、喧嘩せんなって。もうさあ、ここで2匹残り倒せ、ゴーサッカーを中継する実況者になれるかもしれない。いや、これね、意外と難しかったね。ただ蜂を30体倒すだけなんだけどな。左に行かないようにするのが難しいコースでした。どうもありがとうございます。はい、それじゃあ次のコースは一発マリオ、のんきり追われたコース1。説明文に床を設置しなかったって書いてるんですよ。これね、コースの前方を見てみるじゃん。そしたらサムネのまんまでさ、オンオフブロックが縦1列にあるだけで、それが均等間隔で離れてるんだよね。だからタイミングよくブロックに挟まれてジャンプ、これの繰り返しなんじゃないかな。これはやばい予感しかしないよね。それじゃあやっていこうか。クリア率は 0.54% で、この制作者さん、アスカ ETS さんっていう方は、こういうオンオフブロックしかないコースばっかり作ってるんだよな。好きなんだろうね。さあ始まった。まずこのオンオフをされちゃった早く行けってこと？それを早く言わんか。まあ早く言われたところでだよな。難しいんじゃないこれ。いやいや、ちょっと待ってくれ。これを何回も繰り返してんのか。タイミングよく、どうかしてるぜ。またとんでもねえコースきたよ。こんな難しいコースを作るなんてね、頭がイカれてるとしか思えないで。アップで、やったんだよ。いや、結構いいペースで。でももうなんとなく感覚はつかんできたよ。どこが？これね、ジャンプするタイミングっていうのは一定感覚だと思うんだけど、上下に調整しなくちゃいけないっていうところが難しいんだよな。で、時間が20秒だったからそんなに長くないとは思う。いや、これ線見えたね。いけるんじゃない？もういけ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 、レディゴー、穴雪ぐらいいっちゃう。レディゴー、レディゴー、穴雪です。戸惑い壊れて、誰にも打ち明けずに悩んでた、それも少しも進めないわ。ちょっと真面目にやります。いつもね、わけわかんないことばっかり喋ってるからクリアできないんですよ。こんなのね、真面目に喋ってればじゃあちゃんとクリアしていきますよ大事なところって噛むなって。いや、こっからなんだよな。なんか難しくなるんだよね、多分緊張で。やっと、なんか気のせいかな、針の位置ちょっとずつ下がってきてない？気のせいだね。いや、こっからなんか下がってきてるような気もしなくもしないけど、ちょっと下の方行ってみようか。上の方さ、50コインがあるからそっちの方に目がくらんでしまったけど、ここで下の方から行ってみる。いや、下の方行ったらさ、最後ゴールできないとか、そんなことなかった。じゃなかなか難しかったよこのコース。まあクリアできたのも穴行きのおかげでしょうね。ちゅうことで皆さん、僕のゲスボイスにチャンネル登録高評価ぜひよろしくお願いします。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、とても面白くないコース、サムネがとてもひどいですね僕のことを指して M って書いてるでしょ。こんなのグローじゃんだで、説明文にこのコースを面白おかしく実況できたら本当にすごいと思うって書いてるんですよ。このコースはね、 X でもらったんだけど、そこまで言うならやってやろうじゃんと。どんなコースでも僕の手にかかれば面白おかしく実況してやろうじゃねえか。まったく、こんなコースを送りつけてくるなんて恐ろしいそれじゃあやっていきます。クリア率は 47.22%。 いや、この人ね、トロールコースを作らせてもマジで面白いんですよ。だから何かしらのバグかなんか来ると思うんだよな。さあ始まった。ピオってガイドル、勝手に人の名前使うなじゃあ扉入っていこうか。こっから何があるかだよな舐め腐ってんのか。え、これさ、右押し一発すればゴールできるんじゃないの？だよねおい、ちょっと待ってくれよ。たったこんだけ、こんだけの終わり人をバカにするのも大変にせえって。じゃあ俺は絶対ゴールしねえかんだー君の名前を丁寧に変えさせてもらったぜ。もう俺に立てつくんじゃねえぞ。